1. 1. こんにちは。2. 渡辺です。お名前は。こんにちは。ケムさんです。はじめまして。3. 日本語が好きですか？はい、大好きです。とても面白いです。3. よくアニメを見ますか？はい、よく見ます。ナルトが好きです。5. 先週は忙しかったですか？はい、とても忙しかったです。でも楽しかったです。6. よく何を食べますか？私はよくピッツァを食べます。7. あなたの家は静かですか？いいえ。私の家は静かじゃありません。8. 毎日何時間ぐらい寝ますか？毎日7時間くらい寝ます。9. 週末は楽しかったですか？はい。週末は楽しかったです。10. どんな友達が好きですか？楽しくて親切な友達が好きです。